作ってきた時のパンクラスと違って新しく新体制になるっていうところでどういうリングなのかっていうのをちょっと、まあ、実際にリングに上がって確かめてみたいっていうのがまず第一で、で、まあ、パンクラスはどういう方向に行くのかとかそういうのをしっかりと見届けたいなと、まあ、俺たちも辞めた人間が何言ってるのって言われてもそうなんだけど、でもまあ俺たちが作る時には21世紀のプロレスっていうのを歌い出して21世紀のプロレス団体としてパンクラスを立ち上げてきたわけで、その中で、まあ、それとは違う形のものを見せてくれるっていうんであればどういうものなのかは、まあ、もしこれで俺が引退してるんであれば上がることもないんだろうけど、まだ現役でいる間にだったら、まあ、もう一回上がって確かめたいなっていうのをすごい感じたので、で、その相手が以前肌を合わせてる桜木選手、はい、この対戦に関してのこの、まあ、経緯というか、でもまあどっちでもライトヘビーにしてもあんまり人もいないし興味のある人間もいない中で、桜木とはその前回やった時に立ち合わせで勝負できてないっていうその悔いが残ってるから、ね、あいつは殴り合いをしたいっていうふうなすごい希望を持ってあの時リング上がってきたのに、俺がそれを肩透かしのような感じで打撃一切出さなかった、付き合ってなかったん でそこら辺ちょっと付き合ってあげられなかったところも心残りだったから、今回はきっちり付き合ってやろうと立ち合わせ。新体制になってのパンクラス、この間7月行かれたと思うんですけど、うん、そう見られて実際はどう思われました？変わってるなと。いや、7月の場合はほら、まあ、会場もちっちゃいっていうのもあったし、あんまり選手も知らない人もいたから、あんまりこう、なんていうのかな、ちゃんと見据えてたわけではないんで、だから、まあ、今回の8月のリングに上がった時に、やっぱりいろいろと感じるまでは、あんまりその見た目で判断とかはしないようにしてるんで。もうだいぶもちろんそのパンクラスの顔ぶれが変わった中で、旗揚げメンバーとしてどういうことをこう みんなにこう伝えていきたいというか見せたいというか、なんかそういうのっていうのは。まあ、俺たちが旗揚げしたときに秒殺って言葉がいきなり生まれて、ですごいたくさんの人たちが選手の知り合いとかじゃなくてね、普通の一般のファンの人たちがすごいパンクラスのファンという形で見に来てくれるようになった中で、今そのファンの人たちももういなくなってしまってパンクラスを見なくなってしまっている人も多くなってきているから、もう一回ここでオールドファンも集まって今のパンクラスが面白いのかどうかっていうのをみんなで見てもらって、でまたパンクラスが面白いっていうんであればオールドファンも戻ってみんなでまたパンクラス盛り上げていけばいいんじゃないかなと思いますけどね。まあ、今高橋さん言うようなことじゃないと思うんですけど、あの時の旗揚げメンバーで、まあ、国岡さんはちょっとあれだと思うんですけど、うん、総合格闘技続けてるのは高橋さんだけっていう感じ、その辺も背負われてやっぱり上がる感じですね。いや、まあでもほらみんないろいろと事情があるから体きついとか、俺たまたままだ体動くからできてるわけで、ね、みんなもまだやりたいと思う、やりたいけどもできないって言ってる人もいるだろうから、でそこら辺はまあ俺にチャンスがあるということでね、チャンスがあるんだったらちゃんとそのチャンスに乗っかっていかないと、うん、まあ、これ今回パンクラスで上がるチャンスができたわけだから、それを十分に存分に発揮していこうっていかないともったいないですよね。で、今日の公開練習なんですけど、近藤選手がスパリング相手に来たことが、まあ、ちょっと驚きだったんですけど、この辺っていうのはそこ、まあ、一応、はい、もし答えられることがあるんで、まあ、でもほら近藤も一生懸命今なんとか今のこう自分の状況を打開しようと思っていろいろと精査なんかしてるところだから、いろいろもがいてるから。そういう中でこう、まあ、若い人たちに伝えていきたいものって、まあ、先ほどおっしゃったようなことだとは思うんですけど、まあ、言葉よりも見ろみたいな感じですかね。そうですね、まあ、まあ、
そうですね、もう見せるだけしかないですからね、真剣にリングに上がって真剣に戦ってでしてる姿が、まあ、若い子たちと同じようなことをしているんだけども、何か違うような雰囲気が漂うっていうところに、やっぱプロっていうものが感じられるんじゃないかなと思うし、今の子たちもアマチュアで叩き上げられてきて、でそのままプロになってきて、アマチュアの延長線上でプロになってきちゃったら、その雰囲気というか、醸し出すプロの、匂いというか、色というか、そういうものがあんまり出てこなくなってきてるから、そういうものを感じてほしいんじゃないかな、桜木は。まあ、分けるとすれば、若い人は割とこうあっさりしてるっていうんですかね、昔のファンクラスで感じたような、肉食系な感じがあんまりないんじゃないかなと思うんですけど。あの時はほらリング上にロマンみたいなものがすごいあったから、だからそういう中で今はすごい計算され尽くしたような感じで、例えばこの人とこの人がやって、この人が勝つとランキングがここに来て、この人とこの人がやってとかって、もう数字で明らかにこう勝ち負けのあれとかも順位表とかも全部分かってる中で、だからなんていうんですかね、おわって驚くようなものをあんまりこう団体自体もそうですし、選手方たちもそうですし、びっくりするような何かサプライズ的なものがあまりないから、だから見ててあっさりしてるような感じになるんじゃないですかね。結果が出ても どっちの人が勝ってもこうなるってことはもう頭で理解されて見てるから、みんな全員ということなんですけど、はい、まあ、本当にそこがパンクラスらしいなって思うところでもあるんですけど、桜木さんはもう若い人とかに、なんていうんですかね、自分たちがメインになったっていうことを納得させるっていうか、こういうもんがあるんだっていうのを見せる試合をしたいっていうふうにおっしゃってたんですけど、高橋さんから見て今の若い選手っていうのはどういうふうに思ってらっしゃるんですか？いや、まあちょっと かわいそうというか、かわいそうですよね。負けたくないっていう気持ちがまず第一に走るのと、負けないように試合するような子もいる中で、面白い試合をする選手もいっぱいいるんですけどね、そういう選手たちがなかなかこう結果が結びつかなかったりとか、結果がついてきてもやっぱチケットの売り上げの問題だとか、そういうところとかではなかなか使ってもらえなかったりだとかってなってきてるような感じになってるから、まあ若い選手のにもちょっとかわいそうなところはあると思うんですけれども、本当に真剣に戦ってる中でお互いの呼吸がこう合ってくると面白い試合になる的なものを多分桜木は見せたいんだと思うんだと思うんですけどね、そればっかりはちょっとリング上がってみないことにはね、何とも言えないんだけど、その試合の内容とかはね。ただまあ若い選手たちが俺とか桜木の試合を見てどう感じるのかは、まあ、俺は知ったことじゃなくて、まあそれよりも若い子たちは若い子たちでもっとガンガンこう剣を狙いに行ったりとか、一本取りに行ったりとか、もっとそれをお客さんに伝わるようにガンガン練習して頑張っていってほしいなっていうふうには感じますよね。ちょっと何言ってるか知りもせずになってきた、まあ、とにかく若い選手ちょっと面白いやつもいるのに、なかなかこう目が出ないでかわいそうだなって気持ちはあります。